野良猫の狂気じみた計画、激辛唐辛子のドラゴンの息吹で国宝を盗み出す。巻き込まれた共犯者カイトは叫ぶ。博物館で鍋パーティーでもする気か。赤い霧の中の混乱。火災報知器が鳴り響き、人々が逃げ惑う中、猫マオマオは警備員の手から翡翠を奪い取る。地下鉄での逃走劇。小の玉が熱く燃え上がる。過去から現れたのは顔に雷の傷を負いやつれた弁士の姿だった。長くは保たない日食の日に聖なる山の頂へ来い。世紀を超えた通話、座標は確定した富士山だ。雲木の登山を空漫画で見届けろ。
す。